ゆっくりレ夢ムです。広島バス29号線、小河原車庫駅に乗車して、満久寺前バス停にやってきました。広島バスセンターと小河原車庫を結ぶ広島バス29号線のバス停で、屋根付きの東方面乗り場には、下ぬくしな、福田経由小河原車庫駅が停車。スパーク中山店前の西方面乗り場には、大稚児峠、新幹線口、広島駅、八丁堀経由広島バスセンター駅が停車。各方面毎時2から4本程度の運行で、朝の一部は広島駅新幹線口ロータリー経由や、広島駅止まりもあるわね。広島駅新幹線口まで約10分、230円。広島駅南口まで約17分、230円。八丁堀まで約21分、260円。広島バスセンターまで約35分、260円。広島バス29号線は大稚児峠経由と矢賀経由が運行されていて、満久寺前を通るのは大稚児峠経由のみです。お乗り間違いのないよう、ご注意ください。スパークは広島市を中心に店舗展開するスーパーで、鮮度、品質などにこだわった生鮮食品を取り揃えているとのこと。中山店はなんと24時間営業。富士山、渡辺生鮮館などでも利用できる、電子マネー、小鹿の決済に対応していますよ。満久寺前バス停から少し西へ進むと、コインランドリー、個別指導塾、ローソンなどがあるわね。満久寺はバス停から西に約300メートル離れた場所にあります。後ほど満久寺の近くまで行きましょう。ぐるりと回って、満久寺前バス停方面に戻ります。この辺りの住所は中山東。今回は広島県広島市東区中山東の散策です。現在歩いているのは県道152号府中祇温線。県道152号線のうち中山踏切から下ぬくしな交差点の間は、ぬくしな通り、という愛称がありますよ。バスの車内放送で宣伝していた、津屋歯科医院はこちらです。こちらの建物には津屋歯科医院のほか、鍼灸整骨院、骨継ぎ、唐揚げ専門店、唐揚げマニア、焼き鳥店、カープ鳥、美容機器、エステ機器の展示、理美容関連の研修などを行う、有機ガレージ広島ショールームが入居。唐揚げマニア、和もも、胸、ミックスの3種類の唐揚げがあり、揚げたてサクサクの状態で提供。ソースはタルタル、ヤンニョム、チョコレートなど、種類が豊富とのことです。カープ鳥は広島市内の各地で店舗を展開。店内はカープ選手の写真、サインなどがたくさん飾られていて、中山スタジアムはチキン南蛮、海鮮ユッケがおすすめとのことです。道路向かいには皮膚科、アレルギー科があるわね。スーパードラッグ費、わ、り、があって、お隣にあった回転寿司、うまさか、は数年前に閉店しました。味噌ラーメンが美味しいと評判の、重野屋、昔ながらのシンプルなお好み焼きが食べられ、お値段がお手頃と評判のお好み焼き店、けいちゃん、が、こちらに入居していますよ。また広島バス、小河原車庫駅が通過しました。県道152号線、ぬくしな通りの北側は中山東3丁目、南側は中山東2丁目となっています。こちらの空き地は都市計画道路、中筋ぬくしな線の建設予定地、広島市安佐北区安佐町井室から広島市東区ぬくしなへ至る、広島北道路、という地域高規格道路の建設が検討されているのですが、中筋ぬくしな線は広島北道路の一部を構成する路線で、安佐南区中筋から東原、東区に入りへ坂、中山を経て、ぬくしなに至る経路で建設が検討されている道路です。中筋ぬくしな線のうち、中山東3丁目からぬくしな1丁目の6工区は、用地取得が進んでいるのですが、中筋ぬくしな線6工区の建設が始まる様子は今のところありません。中山、へ坂地区は2車線の道路が多く混雑しやすいので、中筋ぬくしな線が全線開通すると便利になりそうなんだけどなぁ。美容室、洋服のリメイク、リフォームができる直し屋、ビューティーパーラー、ってなかなか懐かしい表現。カメラ屋さん、ゆっくり発酵させ素材を活かしたパンや、素朴な焼き菓子などを提供し、特にスコーンが人気のハグ、というお店があって、次の信号で左折しましょう。JR 西日本ぬくしな社宅がたくさん並んでいますが、こちらは解体される予定みたい。この先は、ぬくしな、という住所、ぬくしな通りを東に約400メートル進んだ下ぬくしな交差点で、県道152号府中祇温線と県道70号広島中島線が接続。下ぬくしな交差点より北方向の県道70号線は、ぬくしな通り、という愛称で、ぬくしな通りを北へ進むとうまき、福田、広島東インター方面。ここから山陽自動車道、広島東インターまでは約6キロです。
ぬくしな通りを離れて、北に進みましょう。JR 西日本ぬくしな社宅が多く立ち並んでいるわね。これらの住宅棟はもうしばらく残るのかしら。東側はぬくしな5丁目、西側は中山東3丁目となります。広島市東区は旧市内と呼ばれる地域と、1974年に広島市に編入された旧安芸町の地域で構成されていて、この付近が旧市内と旧安芸町の境界となります。旧市内は1950年代時点で広島市だった地域のことを指し、中山地区は1956年に広島市に編入された地域、安芸町は現在のぬくしな、上ぬくしな、うまき、福田にあたる地域ですね。1956年に広島市に編入される前の中山地区は、安芸郡中山村という自治体で、辺坂地区や矢賀地区との間で境界が変わった場所もあるようですが、中山東、中山南、中山上など、中山、とつく地名が概ね中山村だった地域です。広島市中心部と中山地区は小高い山に隔てられていて、これらの地区を移動するときは大稚児峠を通ることになります。現在は海から約7キロ離れている中山地区ですが、弥生時代頃までは中山地区付近が海岸線だったみたい。中山貝塚遺跡からは土器や貝類が発掘されており、弥生時代頃までの中山地区は海沿いの集落だったと考えられています。高台からぬくしな、矢賀、府中町方面を眺めましたが、これらの地域の標高が低い場所も大昔は海だったんですね。こちらも中筋ぬくしな線のための用地みたい。この場所より北方向は山にぶつかるので、道路を建設する場合はトンネルを掘ることになるのかな。古くから京都と広島、九州などの地域を結ぶ、山陽道、と呼ばれる主要街道がありましたが、平安時代頃までの古代山陽道は、府中から中山、辺坂、古市、友などを通って廿日市方面へ向かうルートで、現在の山陽線、国道2号線に比べるとかなり大回り、広島城などがある広島市中心部は、太田川からの土砂の堆積や干拓によって陸地化した場所のため、古代山陽道は概ね当時の海岸線に沿うような経路なのでしょうね。後に中国地方の様々な国を領有し、西国の覇者、と呼ばれるようになる戦国武将の、毛利氏は吉田郡山城を本拠地としていたのですが、1589年に毛利氏は本拠地を広島城に移転、物資運搬のために広島城と吉田などの地域を結ぶ、中郡道、三田往来、などと呼ばれていた道が中山を通っていて、広島城下から大稚児峠、中山、ぬくしな、上深川を経て、茨、吉田方面へ向かうルートだったようですね。山々に囲まれた中山地区はまとまった平地が少なく、山の斜面には段々畑が作られるなどの工夫もされていたようですが、農業以外の産業はあまり育たなかったとのこと。中山東の航空写真は、2009年はこんな感じ。1950年代はこんな感じ。1950年代の中山地区は、平地、斜面のほとんどは農地として利用されていて、住宅は斜面にポツポツとあるような感じですね。このように工夫して農地が作られたものの、人口に対して農地は足りず働ける場所が少なかったようで、明治時代は中山村を出て大阪、アメリカなどに、出稼ぎに行く人も多かったそうですよ。しばらく中山東3丁目をうろうろと歩いていると、人工的に盛られた高台の上に謎の扉を発見。扉の向こうに建物がないので違和感を覚えるのですが、扉の向こうは満久寺の敷地となっていて、墓地があるようです。この辺りは大東と呼ばれている地域みたい。読み方は大東で合っているかしら。1945年8月6日、広島に原子爆弾が投下されました。中山村は爆心地から約5キロ離れていて、広島市中心部とは小高い山で隔てられてはいるものの、中山の満久寺は爆風によって屋根や梁が大破するなど、中山村も大きな被害を受けたようです。広島から中山村に避難した被爆者も多く、中山村の人々が必死で被爆者を救護していた、という証言が残っています。
中山整形外科院、グリーン調剤薬局があって、満久寺の正面側の入り口はこちら、鐘楼門が設置されています。満久寺の本堂、鐘楼門は1917年、大正6年に建てられ、被爆建物として指定されています。1945年8月6日の広島への原爆投下による爆風で、本堂の屋根が吹き上がって叩きつけられる、屋根の太い梁が折れるなどの大きな被害を受けたとのこと。戦後に応急処理されてしばらく使われ続けましたが、本堂の柱の傾きがひどく危険な状態になったため、1998年に広島市の被爆建物に関する補助を受けて、保存工事が実施されたそうです。ビリー、ザ・キッド、カウボーイ風の少年の看板が特徴の、広島市を中心に店舗展開するカラオケ店です。中山小学校付近を西に進みましょう。安芸郡中山村は1956年に広島市に編入されます。長らく中山地区は山々に囲まれた農村という雰囲気でしたが、1960年代より広島のベッドタウンとして宅地開発が進み、鏡ヶ丘、清風台、サンヒルズ中山などの住宅地が造成。農地だった場所の多くは住宅地に変わり景色が一変します。1950年代の中山地区の人口は約1500人だったそうですが、2022年3月末時点の中山地区の人口は1万3933人で、約70年で人口が10倍近くに激増。なお2022年3月末時点の広島市東区の人口は11万8738人。そのうち中山東は1493人となっています。中山サニーハイツは地上3階建て、1993年竣工のマンションです。弥生時代頃までの中山地区は、海沿いの集落だったと推測されているという話をしましたが、サニーハイツ中山付近では1958年に、中山貝塚遺跡の発掘作業が行われたとのこと。海の浅瀬に生息するハマグリ、カキ、アカニシなど、海水と淡水が混ざる汽水域に生息するシジミなどが発掘されたほか、縄文時代から弥生時代のものと思われる土器が発掘され、縄文、弥生時代には中山地区で人々が暮らしていたことや、中山地区は海沿いだった可能性が高いことが、これらの発掘作業で分かったそうですよ。しばらく中山東1丁目を西に進み、芸備線の線路沿いに出ました。こちらは稲荷神社、少なくとも創建から500年以上と推測されているとのこと。創建時は満久寺の近くにあったそうですが、1875年、明治8年にこちらの高台に移転。当時の中山村は全戸約300戸だったそうですが、村人全員が稲荷神社の移転作業に従事したそうで、村人が一列になって、バケツリレーみたいな感じで瓦を運んだとか、当時の中山村は農村だったということで、五穀豊穣の神様を祀っています。2003年に子供の火遊びが原因で社殿が焼失。現在の社殿は2006年に再建されたそうです。中山村の歴代村長の写真が飾られています。芸備線の線路の下をくぐって少し西に進むと、県道152号府中木温泉方面、県道152号線はへ坂大上付近までは芸備線と並行していて、中山とへ坂を結ぶメインルートとなっていますね。この付近は芸備線が通っているものの、
中山地区に駅は設置されていません。中山地区に新駅を設置してほしい、という声が地域住民の間で出たことがあるそうですが、現時点では特に具体的な動きはありませんね。南に進みましょう。この付近は中山東1丁目です。この辺りは集合住宅も多く見られ、左は地上4階建て、1984年竣工の上田マンション、右は地上11階建て、1994年竣工のガーデンビュー中山東、です。地上7階建て、1995年竣工、グレイス中山、のマンションのほか、郵便局、公文、放課後児童クラブが入居するビルがあって、こちらは中山小学校の正門付近。中山小学校は中山立教の上から眺めることにしましょう。広島市立中山小学校は、中山東、中山南、中山西、中山中町、中山鏡が丘の全域と、中山上、中山北町の一部を学区としていて、昨年度の2021年5月時点の児童数は652人、1学年3から4クラスとのこと。卒業後の進学先は双葉中学校で、中山小学校から双葉中学校までは約2キロ。双葉中学校への通学は大稚児峠を越えることになるわね。中山上、中山北町の一部と中山新町は、東条小学校、辺坂中学校の学区となります。ぬくしな通りを西に進むと芸備線の中山踏切。踏切のすぐ横で県道152号線と県道264号線が接続するのですが、交通量が多いものの信号がなく、様々な方向から車両が入り乱れ、混雑しやすい場所です。また広島高速1、2号線と接続するぬくしなジャンクションと広島駅北口を結ぶ、広島高速5号線が建設中ですよ。キシンは店主の人柄が良いと評判のお店で、麺をカリッとジューシーに焼き上げる絆焼き、と、麺をふわっと仕上げる心焼き、の2種類の焼き方が選べるみたい。麺は辛麺も選べるとのこと。ホルモン、ガーリック、ネギが入ったパワフル焼きが気になりました。こちらは中山尋常小学校運動場拡張記念碑。中山村は出稼ぎ移民を多く輩出した地域。とある中山村出身の移民が出稼ぎでいたお金で、現在の中山保育園の土地を買って寄付したとのこと。中山小学校は1965年に現在地に移転したのですが、移転前は中山保育園の場所にあったということかしら。広島高速5号線は新幹線車両基地の博多総合車両所広島支所の上をまたいでいます。広島高速5号線は2022年度の開通が予定されていましたが、双葉山トンネルの掘削工事が遅れているため、開通は延期となり、現時点で開通時期は未定です。中山小学校前バス停は小河原車庫方面のみ停車、広島バスセンター方面の乗り場はありません。ぬくしな通りを東に進みましょう。中山小学校付近からぬくしな通りをしばらく東に進むと、カーネットプラザ、大和運輸広島中山センター、針、指圧、マッサージの治療院、美容院、不動産や、化粧品店などがあって、動画の最初に登場したローソン付近まで戻りました。この先は満久寺前バス停、スパーク、スーパードラッグひまわり方面です。中山小学校東、交差点までワープ、ぬくしな通りを離れて南東に進みましょう。
中野なら、してしまえ、ホトトギス、でおなじみの戦国武将、織田信長がなぜかこちらにいらっしゃいました。中山川沿いの道路を南に進みましょう。この付近は中山川の東側は中山東2丁目、西側は矢賀5丁目となります。矢賀5丁目には新幹線車両基地の、博多総合車両所広島支所があって、撮影時は N700A と700系7000番台がいました。N700A は東海道、山陽新幹線の主力車両、N700A はラージ A とスモール A の2種類があって、手前の車両は A の文字が大きい、ラージ A と呼ばれるタイプですね。N700A ラージ A は2013年に既存の N700 系より、さらに走行性能を向上させた車両として登場。既存の N700 系を後から N700A の走行性能に合わせて、改造されたのがスモール A と呼ばれるタイプで、A の文字が小さいことが外観上の違いとなります。700系7000番台はグレーを基調とした塗装が特徴で、レールスターの愛称で親しまれている車両。普通車指定席は2プラス2列で広々としていることや、個室のコンパートメント席を備えていることが特徴です。山陽新幹線新大阪から博多間のみで見られる車両で、現在は主に山陽新幹線のこだまで使用されています。フォレオ広島東はマックスバリュー、ウォンツ、ブックオフ、ダイソー、西松屋、ニトリ、シュープラザ、イエローハット、弥生県、ココ一番屋など、様々なお店が入居、約900台収容可能な無料駐車場を備え、広島高速道路の真所出入り口、矢賀出入り口からも近く、自動車で訪れやすい商業施設です。こちらは中筋ぬくしな線の建設予定地。立ち退いた住宅の跡かしらね。なおこの付近は道路の北側は中山東2丁目、南側はぬくしな1丁目となります。今回は広島県広島市東区中山東を散策しました。街の景色を見て感じたことや中山の思い出、散策してほしい場所などがあれば、お気軽にコメントしてくださいね。当チャンネルでは地域、街をメインテーマとして、街散策、地域紹介などの動画を投稿しています。チャンネル登録や通知をオンにして、定期的に動画をご覧いただけると嬉しいです。JR 西日本ぬくしな社宅の横を通って、ぬくしな通りに出てこの動画はおしまいです。ご視聴ありがとうございました。